磯の松林ですね。また新たな、焚き火の焚き付けにいいんじゃないかというのが出ました。これですね、見えにくいかな。何でしょうか。松の葉っぱ、これも燃えると思います。あと松ぼっくりも燃えるんじゃないのかな、これね。そういうことですね。松ぼっくりも燃えるということでしょうね。楽しみでいっぱいありますね、着火剤。
長年ガスストーブ使ってたものにはまだまだ習得する価値があると思います。今日は、焚き火の起こし方毎回やっていくと思います。登録